ロット走りましたらですね、200メートルほど走りましたら鉄橋にかかります。この鉄橋、新山彦橋と申します。長さが120メートルございます。この鉄橋ですね、黒部川を渡ってことありますので、この広瀬川の右手の方がまで左手に赤い発見が昭和62年までトロッコ列車を走っておりました鉄橋です。国土交通省の船着きダムがご覧になれるかと思います。幅が190メートルです。高さが92メートルの多目的ダムでございます。昭和4年8月にですね、大きな水源がございまして、私の家も流されそうでしたけれども、水害防止にですね、国土交通省の船着ダム建設されて、計画からですね、ダムできるまで30年以上、平成12年に完成しております。
柳橋駅に到着しますが、稲月駅からこの柳橋駅までの区間ですね、国土交通省の船木ダム建設のためにですね、線路の一部が、水没することになりまして、この線路ほとんどこの区間付け替えられております。乗るより頭足元には十分ご注意ください。